あ、これかな。秘仏。あ、いたいたいた。あ、結構これ感動するかも。せっかく見に来たのに。あ、いたいた。これじゃちょっと寂しいな。おーい、出てこーい。なんだ。あ、なんか食べてますね。そうですね。对呀、是哦，ありますね。見ましたね。だけど、那个垃圾，那个垃圾，なかなかね。开始录。これは何ですかね。なんだこれ。はい、なんでしょう。ということで、目玉のね、パンダとコアラを見たんで、これからちょっと場所を移動します。はい、ということで台北市動物園でした。思ったよりかなり早いです。ガンガン上がっていきます。早いな。こんなところにありますね。バーベキュー。来最后一串了，糖葫芦。没有，通常是。通常是2串，最后2串的时候才有。